吉田勤発見動画チャンネルの吉田勤です。東京電力が発表しました明日の計画度停電、要するに電力供給がストップをされて、それぞれの事業所や個人のうちの電気が停電をするという案内です。先ほど町田市の時間帯がこの第2グループと第5グループに分かれているということで、自分たちがどちらに割り切れているかは分からないということをご案内しました。明日は市議会が午後からある予定になってますので、そこでは町田市内の状況が詳しく聞けると思います。また皆さん方にご案内したいと思います。市庁舎の議会棟が、この議会部分が損傷があり調査をすることになってますので、どっかの会議室を使ってやることになりますが、当然そこの非常電力は持っておるはずですが、そうした非常電力で動かす範囲となりますと暖房等も十分効かないことになりますので、そうしたものに十分備えていきたいと思います。まずは皆さん方に早々にご案内するということを優先したいと思います。自分たちが住んでいる町のことは私どもでできるだけ案内していきたいと思いますし、防災無線で情報伝達が行われる可能性もありますし、またそれ自身がこの電力のストップによって皆さん方にご案内できないという可能性もあります。吉田勤発見動画チャンネルでした。このインターネットのホームページのこの東京電力の案内を見ております。終わります。